皆さんこんにちは、ジュナ先生。ほー、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。今日はね、まず言わせてください。本当に皆様ありがとうございます。今5000人、登録者数突破できましたね。本当にありがとうございます。皆様のおかげで本当にありがとうございます。嬉しい。というわけで今日は結構ね、皆さんに結構前からおすすめされてて、なんかどうしてもこの外人に下ネタ見せたいよなと思って、ということで今日はまあその祝いも兼ねて一緒に下ネタ見ていきたいと思います。はい。そうやって言われたことあります？誰かに一緒に下ネタ見ましょうっていうの言われたことある？やばない？まあ、でも皆様おすすめなんで、はい見ましょう。で、ほんまに人生初、誰が言ってるか本当にさっぱりわかりません。ドブロックっていうグループかな。で、とりあえず一緒に見ていきたいと思います。沖縄一物だって、まあおそらくそういうことやもんね。沖縄一物、サイズは大事だね。これは見ましょう。僕は貧しい農夫、病の母を救うため薬を探して森にやってきた。この森のどこかに薬があるはず。どこだ、どこにあるんだ、どこにあるんだ、どこだ。待っていたぞ私が、悩める民を救う、この森に住む神様の神様。お、母は思うお前の優しさに胸打たれ、お前を助けにやってきた。歌うまない、すごい。本当ですか、信じられない、ありがたき幸せ、お前の望み一つだけ叶えてやろう。大きな一物をください。ズボンを突き破るほどの薬は、大きな一物を私にください。いやいや、おかしいよね。あれ母は誰あれ僕も貧しい農夫、病に伏した母親と二人きりで暮らしてる。この森のどこかに不治の病を治す薬があると聞いた。どこだ、一体どこにあるというんだ。母を思うお前の愛に心打たれた、お前のことを助けてやろう。本当ですか、信じられない、ありがたき幸せ、お前の望み一つだけ叶えてやろう。すごい、ま、大きな一物をください。え、なんだろお前も。なんか母はどうでもよくなってきた。一物をください。嘘だろ、本当に。肩に担げるくらいの、いや、なんでそうなんの。大きな一物を私にください。そうだろ、薬がなかったもんね。何、バンド、バンド何、え、誰誰。僕も貧しいの、病に苦しむ母の
私が守る。母さんが救われるのは何だっけ。薬は一体どこにあるんだ。太陽さん、三度目の正直だ。お前こそが本物。お前を助けてやろう。本当ですか。信じられない。ありがたき幸せ。お前の望み一つだけ叶えてやろう。また来たよ。僕こそ貧しい農夫、病に倒れた後二人きりで暮らしてる。神様、僕は母さんを、とにかく母さんを救いたいだけなんだ。もういいよ、信じられない、されたりしない。どうせお前も一物が欲しいだけだろう。僕は大きな一物はいらない。大きな一物はいらない。サイズは十分なので、大きな真珠を授けてくだ。真珠、今真珠って言った。いいミュージカルだよ。もうありがとうございます。諦めるわもう皆さん。というかさ、一つだけ言わせてください。あの肩凍るじゃない。いや肩ちゃうねん、腰凍るやんね。だって結構言うじゃない、でかければでかいほど肩凍ってくるって。それはね、あの事実です。なので腰凍るんじゃないね。あとで結局グシってグシってとか言ってくるんじゃん。いやーおもろかった。てかすごいね。あのまあそれはどうするつもりだよね。ちょっと知りたいわ。その後半でどうなったかめちゃくちゃ気になるね。だって肩に何かけるぐらいの大きな一物くださいって言ってなかった。どうする、邪魔じゃない。あまりにもさ、でかすぎてどうするつもり。ちょっと知りたい。いやー、おもろかった皆さん。なんかね、想像力はすごい。それはちょっと認めるわ。あのまあメキシコもね、結構下ネタがねすごいもう日常なんだけど、ここまでなんか綺麗に出すのがないなと思ったから、それはすごいと思います本当に。これドブロックさんの。あのはい、歌ちょっと気に入りました。てか神様がちょっと大変だよね。結局母が何言い訳になってきたやんけ。母かわいそう、ほんまにもう死にかけてるやん。で何と一緒に戻ってきたってな、もうめちゃくちゃ大きな一物と一緒に戻ってきた。どうすんねん。
いやおもろかった皆さん。ジナね、ほんまにこれ始めたので、ドブロコさん、ドブロコなっちゃう、ドブロックさん、そうの曲のおすすめあれば、ぜひぜひコメント欄に書いてってください。なんか面白いな、そこまでね、下ネタが何やろね、技術的にこう綺麗に出せるのはちょっと知らなかったんで、ちょっと気に入った。そう、言っとくけどね、メキシコ人もめちゃくちゃ変態だよ。だから可愛いなと思った、今回の今回の曲はすごいな。うん、よかったよかった、おもろ。そして皆様、どうなるかぜひ教えてください。皆様の想像力にお任せしますやば、なんかコメントでなんかブロックされそうやな。いや、おもろい。お待ちしてます、いっぱいコメントください。そしておすすめもお待ちしてます。で、皆さん本当にありがとうございました。ここまで一緒に楽しんでくれて、ありがとうございます。そう、本当に一緒にこういう面白い面白いネタ一緒に見れて本当に光栄です。はい、では皆さん、また次の動画でお待ちしてますので、よかったら遊びに来てください。 OK で、土曜日の夜8時半より生配信ありますので、遊びに来てね、お待ちしてます。ではではね、皆さん、じゃねー、またね。そしてそんな大きな一物いらないからね。 OK そう、まあサイズは大事やけど、どっちかというとね、サイズより使い方だよ、それ覚えておいてください。 OK はいはい、皆さん、じゃあね。